皆さんこんにちは。今回の台風なんですけど、私たちが住んでいる県でもこんな感じで、ちょっと見にくいんですけど、ちょっと分かりにくいかもしれないんですけど、今雨や風はそんなに吹いてなさそうなんですけど、雨がすごく降っているっていう感じです。幸い私たちは家が高台にあるため、そこまで被害が出るような感じではないと思うのですが、今後も様子を見ながら、気をつけていきたいと思います。